大会に向けて毎日血の出るような練習を繰り広げている山口県選抜の2名の白バイ隊員であります。バイクのお近くよく見ていただきますとね、外側についているバンパーやマフラーの方にはですね、やはりこの傷が絶えないということになるわけです。そして先ほども監督の方からお話がございましたが、ニーグリップ走行で激しい練習をしますと体にもあざができることもあるそうであります。これ簡単にやっているように見えますけどもね、自分も一生懸命やらなきゃいけないし、相手のタイミングを測りながらやらなきゃいけないですから、非常に大変だと思います。スピードも合わせないけど。はいはい。ああ。現在2人の隊員が買っている白バイは 1300cc、 車重は実に300キロを超えます。この300キロの重いバイクをいとも簡単にパワーとそして自らの肉体で操る山口県の精鋭2人であります。
しかったかもしれない。はい、以上ですね、行列走行の方をしております。